こんにちは、シュです。今日は反力改善の発揮を練習したいと思います。大家好，我是修。今天我们来练习反力开扇的发劲。扇は後ろですね。後ろで回転して、この下は平らにします。これ全部開くようにですね。我们转腰，然后迅速把扇子打开，下边是平。一平的。この時は手で、これ手首で、あと手ですね。これ開かないように、これをやらないように。我们不要用手或者手腕，然后就这样打开，不要用手打开。で腰、腰を使って、腰を右から。右斜め方向から腰を回転して、これ素早く前に戻る時を、この扇を開くように。我们腰先是在斜方向，然后迅速转到前面，然后旋转，然后把这个扇子打开。腰を右からこっち。腰を使って。要迅速转腰。这时候不要用手。手でやらないように。これは開いてすぐリラックスしてまだ開けるように。放松。これ腰を使って迅速转腰。